さあさあ皆様、奇跡の11月10日から一晩二晩明けですね。たくさんのコメントありがとうございました。本当にまあね、ああいうのをね、同じファンの人がまあ見てもこうなんだろうな、羨ましいとかそういう感情になっても全然おかしくはないなと思いつつも、まあアップしたんですけれども、同じねメイトの皆さんがおめでとうっていうコメントをいっぱい送ってくださったりですとか、あとですね、その動画的にもあの動画ずっと1位でね、高評価数いいね数も YouTube 始めてもう2年以上経ちますけど、初めて1000以上高評価いただきまして、コメントじゃなくてもね、このいいね数から見ても皆さんなんかポジティブな感情でこのボタンを押してくれたんだなと思うと本当に嬉しいですし、多分再生回数もですね、私のがこのチャンネルを開設してからショート動画除いてね、過去一の動画になると思います。はい、メッセージを送ってくれた方の中で現場で見かけたら声かけていいですかとかっていう書いてくれてた人もいたんですけど、全然、はい、場外でだと多分カメラ回してると思うので、ぜひこのチャンネルに出てください、一緒に。はい、あと実はまだちょっと小話がありまして、認知されてました、推しと話しましたっていうあの動画なんですけど、おそらく直人さんに届きました。はい、嬉しいですね。まあなかなかね、あんな奇跡はね、生きてて何回もあることじゃないので、あれをね超える動画を出すっていうのはまあ当分難しいと思います。もうね年単位でね難しいと思うんですけれども、また引き続きねコツコツと動画を出していくので、これからもよろしくお願いいたしますということで、あ、そう、チャンネル登録者数も動画上げる前確か9300人とかだったと思うんですけど、今9800まで来てんのかな、年内に。なんなら今月中には目標の1万人行くかなといったところになっております。ということで気持ちを切り替えてですね、今週もアイコン Z の方を語っていきたいと思います。今回は運命のグループ分け、先週ねめちゃくちゃ気持ち悪いところで1グループだけ発表して終わってたんですけど、ついにね全グループの、メンバー出ましたので、それについてちょっと触れていきたいと思います。先週発表されてたグループ1なんですけど、ちょっとなんていうかな、大丈夫かなっていうメンバーだったっていうのが、まあ視聴者の本音だったと思うんですけど、それは視聴者だけでなく、というか本人たちが一番感じてたっていう、キックオフミーティングみたいなのがグループ発表された後にあったんですけど、その時ね、グループ1集まって5人6人話してたんですけど、グループのね、メンバーたちもみんなそれぞれがこのグループ大丈夫なのかみたいな、元気があるメンバーがいないからとにかく元気でやっていこうみたいなことをね自らも言っていたので、本当にどういう意図でこのグループを作ったのか審査員たちにもちょっと聞きたい感じはあるんですが、で今回は残り全3グループで残りの2グループが発表されたんですけれども、じゃあグループ2行こうかな。グループ2は第2章でほぼほぼ見てきたチームっていうことで、俊之介くん、鈴木瑠衣くん、岡尾くん、兄、川口相馬くん、山本くん、遠藤くんっていうんで、1章の時のねキットマティックメンバー、最後リルリーグが最優秀賞でしたけど、中間審査では確かキットマティックが1位だったんですよね。そこにエースですね、敗者復活組のエース反町くんが加入して、木戸間プラス反町くんの 1,2,3,4,5,6,7 人でスローガン打倒リルリーグっていうことで、まあこの流れで打倒に敗者復活組を応援するファンも多いっていうことを考えると、このまあ普通にこのチームがデビューする確率が一番高いと思います。はい、だってほらエースの反町くんと遠藤くんも2人いるし、敗者復活でバリバリ固めてきてるんでね、思い入れもありますね、皆さん、見てる皆さんもね。
ティスト性をね大事にやっていこうっていうのを最後に遠藤くん言ってましたけど、順当にいけばここがデビューするだろうなという感じです。次、最後のチーム、グループ3が D リーガープロダンサーの5名、もうがっつり固めてきてますね。はい、あと前キットマーティックだったシゲトラくんと中村くんと入ってきて、でもこれで7人、まあ、みんなダンスに特化したメンバーなんで、ボーカルじゃあどないすんねんっていうので、ディープの宇原くんとマーク・エイローくんと石川くん3人を入れて10人編成っていうことなんですけど、まあイメージランペみたいな感じなのかなっていう、釣り棒ですしね、まあ、なんかランペに近いのかなっていうのは第一印象なんですけど、私の、3人が前で歌って、後ろでもうねプロダンサー5人含めた、シゲトラくんも中村くんもゴリゴリ系なんでね、多分ダンスの色でこっち2人入れたんだなって多分そう思うんですけど、ダンサーが後ろで7人踊りまくりますよっていう、滝くんもいますし、ランペをこう彷彿とさせるチームだなということで、まああとはあれですよね、ボーカル3人もプロのダンサーがいるんでね、ダンスを頑張り続けてほしいっていうのは言われてましたね。っていうんでここのチームもなかなかいいなとは思いました、正直。であとラップはちょっとこれから精査して決めていくっていうことなんですけど、っていうんでね、グループ2もグループ3も結構期待できるチームだったっていうだけに、ちょっと本当にグループ1どうするんだろうっていう逆にちょっと私なんか先週ちょっとまだ押せないなとか言ったんですけど、グループ1の子たちに対して、ちょっとなひろとくんも気になるしな、私なんかあまりにもこの1と2、3のグループの差がすごすぎて、逆に応援したくもなってくる。これでさ、グループ1の子がデビューしたら本当にすごいですよね。とにかくなんかこう明るくパッと最後の決起集会の感じ見てても思うんですけど、一人グイッと引っ張ってくれる人がいないから、なんか比較あたりやってくんないのかな、どういうキャラなんだろう、すごいなんか心配。来週の予告がねなかったんですけど、あれなんかな、またチームごとに長吉ちゃんも曲ができてるって言ってたんで、それを作り上げていく感じですかね、また一緒の時みたいにね。多分グループ1が落ち着いた大人な感じの曲で、グループ2が明るいポップな爽やかな感じの曲で、グループ3がゴリゴリイケイケオラオラ系で来るんじゃないかと思ってるんですけど、どうなんでしょう。引き続きアイコン Z 第2章を見守っていきたいと思います。